大魔界に入ったはずなのに。見て、そっか。多分だけど、軸、はぁ、あ。この妙な場所もあいつのせいか。人様に迷惑かけちゃうのは仕方ないにしても、私を巻き込むなんて。うん。これ。これで決めるわ。無双封印。満を持してのご登場。はっ、ガンガン行くわ。ゲット。そろそろ行けるかな。誰かこの私を呼びました？あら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 、奇遇ね。それってこちらのセリフじゃない？どうしてここにいるわけ？分かっているわ。きっとあの、何が？あらあら、しらばっくれるの？何なのよ。私、コウマカンに呼ばれたの。呼ばれ？ええ、なのにこんな場所へ。どうしてこの私が白状。知らないから。そうですか。サナエ、この場所の正体わかる？いいえ、残念ですが。気づいたらこちらでふわふわ枯れ、きっとよからぬ呪法の類だわ。そんなに怒らなくても。じゃね。待ちなさい、白霊の巫女。質問があります。この人であり神でもある私はどうしてこのような2階に囚われているのか。あなたがご存知じゃないとは1ミリも思えないの。疑ってるの？いいえ、これは確信です。分かっています、全部あなたが悪いって。なんで急に怒るのよ。なんなのよもう。無双封印。集中しなきゃ。え？負けになる気はないのね。浮いてるだけですか？そろそろ行けるかな。はっ！
じゃないんですよ。展開！受け継がれてきた力を見なさい、グレイスアマタージ。同じ巫女として負けるのも少し尺に触りますので。だったらもっと実力見せてくれないと。展開！息がついても顔が青いです。結果いけそうね。まだ足ない。全力でこれですか。やる気が出てきたわ。まだ足ない。覚悟しなさい。まだ遊んであげます。でも手加減なしで。ちょっとは反省しなさい。まさかさっきいただいたお団子がもたれて。どんだけ食べたの。こっちに撃ち落とされそうなだけよ。相手の動きを見定めないと。かすりもしないわ。油断したわ。これで決めるわ。無双封印ガンガン行くわ。これで決めるわ。無双封印行くわ。まだ足ない。ガンガン行くわ。奇跡を見せてあげます。覚醒の明るすぎる夜。もうダメみたいです。最後の力を振り絞ってとか言いながら撃ってくるんでしょ。いいわ、こちらも全力で行くから。やる気が出てきたわ。行くわ。手加減してあげてもいいんですよ。合わせませんよ。まだ続けてやってもいいかな。これで決めるわ。無双封印ガンガン行くわ。嘘、そんなの無くなったの。この私が負けるなんて。あなたが相手だものね。で、ここには何をしに来たわ。何か用があるそうで。でもまだ聞いてません。それに呼ばれたのは私だけではないみたいよ。そっか、訳のわからないようなのによくここまで来たわね。ん？それに今日はとってもいい天気でした。道中の和菓子屋さんで買ったお団子の美味しかったこと。美味しく満喫したのね。ええ、もちろん。大事なことを一つ教えてあげましょう。大事なこと？私たち、この何それ。あとは任せました。勝手なこと言って。ええ、だってあなたの方です。じゃあね。はい、気をつけてください。コウマ教の秘密、ここから出られないだけ。このことに気づくだなんて。私の前をうろちょろするのはやめることね。どうしたのかな。不思議と古い本の匂いがしない場所。音色が忙しくて。だとしたら赤い霧といい、おかしな出来事の裏側にあいつとメイドがいると考えて、きっと間違いないわね。いいけど、初夏の主に会えたら何か知ってると思うから。
急いでるんだけどな。ガンガン行くわ。満を持してのご登場。こんなものね。ガンガン行くわ。結界行けそうね。いつも突然の訪問ね。おはよう。え？ああ、おはよう。昨夜なの？私は昨夜じゃないわ。そうなの。あら、レイム、気をつけて。ここは、そう。何よそれ。叩けばいろいろと出てくるでしょ？その罪作りの。はあ？自覚はないよね。あんたたちがおかしいのはいつものことだけど、一体どうしちゃったの？昨夜が掃除をサボってる。ここにある本のすべてを私は。常にそれは変わらないわ。あまりに変わらないことはそれじ。何か知っているみたいね。あんたが知らないなんてありえないから。その直感的な洞察と嫌いではないわ。教えて、どういう意味？今はわからない。時がただ静かに滴り、私はあなたを消滅させないといけない。やる気なんだ。最初からそのつもりでした。もちろん、あの子たちより先にあなたをお仕置きしてあげるわ。善悪の正義が変わっていくのに、あなたは変わらないのね。私だって日々更新してるわよ。弾幕で実感しなさい。無双封印。さすがにまずい状況ね。的になる気はないのね。行くわ。行くわ。どうしたって、そっちの弾幕が原因なんだけど。無双封印。それで落ち着いて。いい勉強になったでしょ。先を急がないと。ガンガン行くわ。そんな、行くわ。これで決めるわ。無双封印。私に当てられるかしら。これで決めるわ。無双封印。結界いけそうね。展開。関係ない。そろそろこれはね。バカ騒ぎで苛立たせないで。油断するからよ。不可解ね。
一体これはどういうこと？簡単なことでしょ。あんたは私に勝てないってこと。さすがにまずい状況ね。的になる気はないのよね。準備完了。知識の勝利ね。油断したわ。これで決めるわ。無双封印パワーアップ、パワーアップ展開、展開。お前には抗えないわ。戦闘入りのピラー、このままだと足置きされてしまうのよ。照れながら言わないでくれる？こっちも照れるから。勉強になったでしょ。やめるには早いよね。恥をさらしたいんでしょ。これで決めるわ。無双封印パワーアップ、これで決めるわ。無双封印。あなたの動きを予測展開。勝てると思っているのが間違いね。行くわ。ここまで仕方ないわね。お仕置きされてしまった。どういう意味なわけそれ。このところ質問には答えてないし、それに別にしっとりすべすべに見えるけど本は湿気を吸い取ってしまうから。だからビタミンはきちんと取るべきよ。肌を守ってくれるから。豆知識を披露してくるんだ照れなくてもいいでしょ。あ、そう、もしかしてこの赤い霧の正体。そのことだけど。本当？あんた高魔感の視界かぶりね。すでに起きた。これからの運命はよくわからないな。そうね。いえ、そうなんだ。私が霊夢にお仕置きをされたのは一体何回目。私の前をうろちょろするのはやめることね。あれ、どうしてかな。胸騒ぎがする。ということはこの先がきっと正解。何か変なのが出てくるに違いないもの。